ありがとうございます。キャスパーです。昨日は帰ってきてから300字程度の英文読解と540字ぐらいの長文読解をやりました。で、本来は300字程度の英文読解のところで要約の練習もしなきゃいけなかったんですけど、昨日はちょっと久々すぎて忘れてました。で、長文読解はひじい先生の本使ってます。で、二次対策として要約を始めたんですけど、今使ってるのがちょっと 文章量が少なくて日に劣るかなって感じなんで、おすすめの参考書あったら広大志望の人の皆さん連絡お願いします。で、ご飯食べた後はひたすら物理です。コンデンサーからローレンツ力の範囲までざっくりと教科書やプリントを使って復習してました。で、明日明後日でそこら辺を極めていきたいと思います。